가. 가라스밭에 今回のストーリーは岡山県のとある山の中の話である。この場所は昔大富豪をターゲットにした避暑地として計画された山だった。だがしかし交通が不便な山ということもあり、人の出入りはほぼないという。現在では完全に荒れ地と化しているが、一部の物件が残っているという。ゲームキューブ。2020年、そう遠くないですね。はい、というわけでやってまいりました。今日もね、今日は山の中に来てます。もともとね、なんかちょっと栄えた、まあ、リゾート地までは行かないと思うんですけども、やはり山でねゆっくりするような別荘みたいなのがねあったというか、まあそういう構想みたいなのがあったエリアにちょっと来てます。
まあ、なんか昔ながらの家というか、まあ、多分昭和の終わり頃まで人はいたのかなっていうか、使われていたのかなっていうような雰囲気の、建物があるらしいんですけど、ちょっと今日は歩いていこうかなと思います。はい、というわけでね、こんな山の中にこんな感じでずっとね道がある、この先に何かしらの、痕跡というか理由があるのかなと、ね、この道があるってことは、ちょっとね行ってみます。ね、多分所有者がいて、まあ、入れないように柵をねしてんのかなって思います。こんな山の中に、アンテナがありますね。アンテナ目の前、その下にカンカンが、99年4月15日22年前、これがね電線ですね。これ電線なんですけど、線がついてないですね。まあ、おそらくここがね、リゾート地みたいな感じで家建てようと思ったんですけど、予想のほか誰も買わなかったというか、建てなかったっていうことでしょうね。まあ、それか線があったけど、老朽化のためで落ちたのかな。で、線がね、繋がってないってことは、まあ、少なからずこの辺には建物がないっていうことですね。もうそれからもうそういう電気とか必要ない建物なのかなと思います。スピチューブインスタグラム始めました。お得な情報プレゼント企画はこちらから、フォローよろしくお願いします。なんかありますね。
ガラス割ってストーブ。ガラスを割ってストーブを取った人へ。ビールはそのせいで死にました。地獄へ行け、泥棒。ストーブを取ってミールはそのせいで、ミールはそのせいで死にました。地獄へ行け泥棒と。何かがいたのかもしれないですね、ここは。ビールはそのせいで死にました。歯ブラシとか、まあ、なんか生活用品みたいなのがありますね。あの上で線が、電線がね、途切れてんで、まあ建物はここまでかなと。ラバンスピチューブ始めました。普通では上げられない動画、未編集の動画を主に上げてます。ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。